目的立派。これ4色でしょ、トゲトゲ買ったの上ね、こっちでやってるやつでもうな、まあまあ年間うちのぐらいこれですか？これですね。虫の中にめっちゃ休みがあるから。新鮮。友達ハムやってくれるからの彼氏をして感じすぎたから。
ちょっとお前盛りすぎや。これちょうどここのな、これの間ほんまこうしたんやけど、ほらシンバル